こんにちは、久保です。まあ、広島もね、雨が続きまして、今日やっとね、曇り空になりまして、この土日、まあ晴れとは言わないんですけども、雨は降らないのかなと思います。で、日曜日は資源回収がありますので、段ボールをまとめたりとかしてね、出す準備をしているわけなんですけども、まあ雨降って地固まるって言葉がありますよね。そして私はね、結構雨が好きなんですよね。なんで雨が好きかっていうと、雨の時にはまあ2つあるんですけど、雨の時にはね、まあ確かに憂鬱な気持ちにもなるんですけど、雨が上がった時のそのね、爽やかさとか清々しさが想像できるからワクワクするんですよね。だから悪いことって続かないんですよ。悪いことばっかりを見てると悪いことばっかり続きますけども、悪いことを見るのをやめて、いいことを探し始めた時にもう雲に晴れ間ができるっていうんですかね。まあそういう理由で雨が割とね、嫌いではない、好きな方なのかなと思います。そしてもう一つ、雨が好きな理由っていうのはビジネスなんですよ。私、訪問販売の営業を5年間ぐらいしてて、そういう会社をね、作ったことがあったんですけども、雨の日って訪問販売の人ってあんまり出歩かないんですよね。で、雨の日って外出率がすごく低いんで、だいたい傘さして雨でね、こう訪問すると人がいるんですよ。で、雨の中こう訪れると結構熱心に話聞いてくれたりね、仕事をやらせてくれたりするんですよ。なんか背景に雨が映るっていうのは、なんか人を情緒的にさせるんですかね。なんかこの人のために何かしてあげないとって気持ちにさせるんですかね。まあ分かりませんけども。ということでね、雨降って地固まると言いますけども、雨の後には虹があると。で、雨上がりって結構ね、その明るいんですよね。水たまりに太陽が反射して、太陽と水たまりの太陽のハムエッグになってるんですよね。まあそういう明るさも好きだなと思います。そして雨っていうのは空気中の埃を叩き落として地面に流してくれる効果があるみたいで、空気きれいなんですよね。まあそういった意味で雨がすごくね、私は好きだなと思うところがあります。で、これをビジネスにちょっと置き換えてみましょう。ピンチが嫌いな人とか、ピンチから逃げまくってばっかりいる人、ピンチから隠れている人ってずっと底止まりなんですよ。まあ私はね、人生の中でピンチにあったってことは思い出がないんですけども、ただまあ何がしかの障害が起きた時ってのは、それを楽しみながらね、どういうふうにしたら攻略できるかなっていうふうな、ロールプレイングゲームみたいな気持ちで好奇心とともに取り組んでいます。ネットビジネスも結局アフィリエイトやるときに、なんでアフィリエイトみたいなもので売り上げが上がって、なんでこんなものでお金を払う人がいるんだろうって思いながら、どうしてかな、どうしてかなっていうふうに仕掛けながらも、仕掛けられた人の気持ちになりながらやっていった結果、アフィリエイトでのね、まあ売り上げというか報酬が毎月200万から300万を18ヶ月連続で更新するということになって、結局はね、1億円を超えるような所得を得ることができたなというところなんですよ。だからその好奇心っていうのはものすごくね、ありがたいエネルギーなんですよね。この暗い洞窟の中をなんでね、人は歩んでいけるのか、それは好奇心という松明を持ってるからではないかなと思うんですよ。その好奇心を失った時に、もうすでにチャレンジは終わりを遂げてですね、新しいことや変化に対して恐れを抱き始めるんですよ。そしてその恐れが新しい動機になれば、まだね、マシなんですけども、大体恐れってものに人は駆逐されちゃいます。例えばビジネスがうまくいかないんじゃないだろうかとか、こんなことをやっててもうまくいかないんじゃないだろうか、自分が買わなかったあっちの商材の方がうまくいくんじゃないだろうか、転売をしてるけども FX の方が儲かるんじゃないだろうか、 FX をしてるけどもアフィリエイトの方がいいんじゃないだろうか、いやいや暗号通貨あの時に決済しておけばよかったのかな、あ、こんな情報が飛び込んできた、これ知らないと本当損かもしれないな、こんな感じで移り気始まってますよね。でもね、やっぱりね、何か商材とかノウハウやテクニックが稼がしてくれるわけではないんですよ。その目の前にあるその材料を使ってどんな形の儲かる仕組みを自分が作るかなんですよね。まあですんで、儲けることができる人って何を手にしても儲けるんですよ。それこそね、今回の感染症騒動ってのありましたよね。今でもまだ続いてると言われてますけども、この2月からまあ正味5月まで、2、3、4、5月の4ヶ月の間に、まあお気の毒にもね、商売撤退した方とか苦境に立たされた方っていると思うんですけども、逆にですね、この4ヶ月でどんだけ売上を上げて儲かった人がいるかってことも考えなければなりません。で、私はこういうふうな世の中が逆境の時に必ず突破口を見つけて、その中からやっぱり利益をね、取っていこうかなっていうふうに思うわけなんですよ。というのが、ビジネスっていうのは人が困った時がチャンスなんですよ。誰も困ってない状態っていうのはビジネスを仕掛けるところがないんで、詐欺商材とかになっちゃうんですよね。まあ、ですんでね、人が困った時にこそお手伝いできるビジネスマンとしての力量が試される時なんですよね。多くの人が困った時に自分まで困っててどうするんですかってことなんですよ。ビジネスをしているんだったら、人が困った時こそ、まあ言ってみればね、チャンスと、まあ、恐れを、なんか怒られることをね、恐れずに言いますと、人が困った時はチャンス、
人が困った時はね、どういうふうにすればいいんだと困った時が自分の力を発揮するチャンスなんですよ。でもね、みんなが困ってる時に自分が困ってたら、じゃあいつチャンスが来るんですかと。みんなが順調で手助けを入れられる時に自分のビジネスどうやって発動するんですかっていうところなんですよね。結局ビジネスっていうのは助けてくださいにどれだけ応えたかっていうことだと思うんですよ。そういう意味ではね、雨も稼ぎのチャンスと思いますんで、雨の日には傘を差す、雨の日には傘を売るでいけばいいんじゃないですかね。いってらっしゃい。